つも当チャンネルをご覧いただきありがとうございます。ナビゲーターのラジカルさんです。いきなりな話題ですが、今年も変態仮装行列もといハロウィンの季節がやってまいりました。思い切って皆さんに聞きましょう。ハロウィンどう思ってますか？おそらく隊員の皆さんはほとんどネガティブなイメージを持たれていると思います。私もその一人です。があそこは面白いやつが多すぎる。実は私、渋谷のハロウィンは面白い人たちがあるのでほぼ毎年行ってたんです。仕事の都合で大阪にもいたんですが、場所を問わずトータルで規模の大きさを考えて年々大きくなっていたイメージがありますね。特に外国人たちの目に留まったのは大きなきっかけになったと思います。今回は私がほぼ毎年通い続けた渋谷の街で見た癖の強い連中を紹介しつつ、これまでの渋谷で何が起きたのか、そして本題であるエアガンを街中で見せないでほしいという意思を伝えていこうと思います。早速行ってみましょう。毎年見てきた中でほぼ全裸に近いセクシーなラムちゃんとかスパイダーマンや有名な作品のコスプレなんてのは実は地獄の門の入り口です。それがセンター街入り口。覚えてる中ではあのサバゲーにも参加したユリコタイガーさんなんかがディズニーの格好で紛れていたりもしたんですが、渋谷109の Y 字路を左に曲がれば上半身裸のマッチョたち10人がモスの前でプロテイン一気飲み競争をしながらポーズを決め、中には電柱に登ってそのまま直立になるというフラッグのポーズをする輩まで現れるマッスルストリート。モスバーガーの前では孫悟空と東京グールの主人公がブンブンに重点を鳴らすラジカセの前でブレイクダンスバトルなんてことが起こり、あらゆるところでおもちゃ箱をひっくり返したようなにぎやかな出来事が起きているというのが大体2010年から14年までの渋谷ハロウィンでした。2016年には渋谷109前が開放されて歩行者天国になっていて、ムーブメントに対しては肯定的な雰囲気がこの時あったんじゃないかなとは感じてはいるんですが、2017年は雨の中外国人が運転するスポーツカーが暴走して事故になり、2018年にはあの若者たちによる集団でのトラック横転事故が起こり、この年から否定的な考えを持つ人たちが増えていったように思います。ちなみにこの横転事故は発生後街中の監視カメラと拡散されたツイートにより犯人が特定され4人とも逮捕されたそうです。現代は悪いことをすれば一斉に拡散されるということを知らしめた事件でもありましたね。実はこの年には私は Uber Eats の配達員として池袋から銀座の橋渡って月島までを自転車で走り回るなんて生活をしながら活動していたんですが、仕事終わりがたまたま渋谷だったんですね。そしたらセンター街の終わりあたりで同じく20代半ばの男性が2人いたんで、思わずお疲れ様ですと声かけたんです。でもそしたら相手はあどうもといった軽減な返答。バッグの中から出したのはなんと丸いトレーに乗せたプラスチックのショットグラス10個とアルコール度数 40% のテキーラ、その縁にセロテープで雑に貼り付けたマジックで書かれた手書きのメモには1杯500円という文字。そうです、彼らはお小遣い稼ぎに道行く人たちにテキーラを売りつけていたんです。年齢確認は必要ではないのか、安易に酒を販売しては暴れてしまう人がいるのではないかといった疑問が同時多発的に起こりましたが、それと同時にこの人たちは私と違う次元にいる人たちなのではと感じたので、そのままショットグラスを乗せたトレイを片手に街へ消えていく背中を見つめることしか私はできませんでした。何かとトラブルにはお酒が絡んでくるとは思うんですけれども、ちゃっかりお小遣い稼ぎのために酒を売っているような輩がいるというのは、大きな騒ぎにはそれに便乗する輩が必ず出ることをこの出来事から学びましたね。ちなみにその帰り道でマスクが脱げて両足のタイツが破けたスパイダーマンのスーツのコスプレの茶髪のお兄さんが酔いつぶれて路上で寝ている魔女宅の危機のお姉さんを大丈夫大丈夫と背中をさするふりしてブラの線を思いっきり手でこすって感触を確かめているのを目撃した時、この世の終わりであることを確信しました。その後2021年にはバットマンの悪役ジョーカーのコスプレをして京王線調布駅を走行中の車内で乗客1人を刺し車両に火をつけたハロウィンジョーカー事件、いわゆるチー牛ジョーカー事件ですね。これは2023年に懲役23年の刑が確定しました。年々高まる中で凶悪問題の発生が目立ってきましたが、それと合わせて見逃せないのがゴミ問題ですね。毎朝大量の空き缶や割れた酒瓶、あとはいけないお薬の残骸を早朝から朝8時までこの時期自主的に回収するボランティア団体の活躍で日常へと戻る手助けが行われていますが、2019年に28日から31日まで駅周辺のエリアの飲酒を禁止する条例が制定されたにもかかわらず、彼らの仕事は減っていない様子です。そろそろ割れ
我々に関する話をしましょう。全国的にイベント等で武器類の持ち込み禁止になってるなと強く思った出来事がありまして、私エクスケープフロムタルコフというゲームが大好きで、その開発会社が初のブースを東京ゲームショウに出展するということで行ってきたんですが、会場での武器類のコスプレに制限がかかっていましたね。その前の話なんですが、ユニバにスターウォーズのライトセーバーを持ち込もうとしたら危険物認定されて、預かり順に預けなければ没収されると言われ、泣く泣く5000円払って預けた思い出があります。これには未だに納得いってません。 USJ、 実は私が見た中でもドンキで買ったとおぼしきスワットのコスチュームとセクシーな不敬さんのコスプレで揃えたパリピ陽キャ警察たちが、ボーイズの丸いの MP5 を空に向けて空打ちしながら行進したり、本格的な甲冑を身にまとって殴ったら絶対に人の命奪えるだろうよというくらいの重さの模造刀を腰に刺したおじさんなど、こういった人たちは2017年頃この目で見てますからね。この時から世間様は武器類でのトラブルを防ごうという気配は増えてきたような。ちなみにそのパリピスワット部隊の背中全員にスワットってワッペンが貼ってあったんですけど、最後の一人だけホワットになってたのはセンスあるなと未だに覚えてます。だいぶカオスな話になりましたので、そろそろ本題に戻りましょう。そもそも条例によっては路上で見せただけで、捕まるといったことがありえます。神奈川県では18歳以上のエアガンは有害玩具指定されており、未成年の目には触れてはならないとされています。神奈川県のエアガンショップはこのせいでガラス張りの店舗だった場合、色のついたビニールを貼って外から見えないようにするという対応に追われたりしてるんですが、このように地域によってさまざまな制限が加えられているため、うっかり路上で出したがために逮捕なんてことは十分にありえます。これが主な理由ですね。2つ目の理由としては、東京マルイも2018年に小道具として街中で見せないでという告知のツイートを発表しています。これは2022年の10月にリポストしているなど、界隈ではエアガンを小道具として使ってほしくないという意思を明確に示しています。本物と見分けがつかないくらいリアルに作られているなら、自分のコスプレをもっと本格的に見せたいという気持ちはわかります。ですが、そのほとんどは目に当たれば失明させるだけの威力を持っています。お祭りのノリで持ってきている人が突然乱射しだしたらと考えると本当に怖いですね。まだまだそんなことは起こりにくいとはいえ、最近の出来事を考えると、もしかしたらという不安が頭から離れません。実のところサバゲー界隈の X では無自覚に路上でフル装備のコスプレをポストし、批判というガソリンをまき散らかされてアカウントが火だるまになった人を毎年見かけます。何度も言いますが、エアガン業界は銃刀法の厳しい規制をクリアしようと、法務関係者の厳しく変えていく規制に何とか耐えながら生きながら得てきた業界なので、この界隈の人たちはルールを乱す人たちイコール業界の未来を潰す人認定になり、激しい批判に遭うことになってしまいます。私が去年見た限りでは、何気なくフル装備で街中でハロウィンを楽しんだ投稿者が燃やし尽くされ、しどろもどろの言い訳をした挙句アカウントを消して逃亡したという事件もあります。そして2023年、ついに市長から直々に声明が出されたこと、年々武器類に関するルールが厳しくなっていること、業界がルールを破る人に厳しいということを考えるに、あなたがエアガンを小道具として扱うのは今後の人生に大きな影響が出ることでしょう。もちろん限られたイベントスペースでそのコスプレイベントのルールに抵触していないのであれば OK ではあるんですが、もしあなたのお友達が路上のイベントでエアガンを使いたいと思っている人がいたら、この動画を拡散してあげてください。繁華街でのイベントがどれだけカオスなのか、そして持ち込むことがどれだけ迷惑をかけることなのかは理解していただけると思います。今年もイカれた連中を見たいぜっていう気持ちはあるんですが、タイの取材と被るためいけそうにありません。コロナ明け元年ともいえる今年、かなりの各所にぎわいとなるでしょう。私たちガンスージャストはルールを守り、これから来る初心者たちの見本であることを希望します。堅苦しい話、最後まで見ていただきありがとうございました。今週からいよいよタイ取材編です。お楽しみに。